2023年5月3日、ホテルの朝食会場から、おはようございます。時間は7時30分です。朝食はホテル1階のカフェだよ。メニューはセットメニューで、チェックインの時に、希望を聞かれます。ユージオは、B セットと D セットをチョイス。コーヒーを頼んだら、コーヒーメーカーが壊れた。って言われたから、しょうがなく緑茶を頼んだ。朝食を食べ終え、ホテルの7階に来ました。ここから台中駅が見えるよ。昨日は気づかなかったね。違う階には、自販機やウォーターサーバーなんかがあるみたいだね。それにも全然気づかなかった。結構充実してるんやな。8時45分、ホテルを出発し、台中文化創意産業園区に向かいます。9時、到着です。台湾はこういうリノベ施設多いな。地元の方々のお散歩コースにもなってるようです。のんびりとした雰囲気がいいな。10時です。次はちょっと変わったリノベーション施設です。わあ、古い線路だ。こういうものまで残すって、なかなかできないことだよね。10時20分、台中観光では外せない、宮原眼科に向かいます。さすが、賑わってるね。みんな立ち寄るスポットだからね。そして、ここではなんといっても、アイスクリームは、押さえとかないと。種類が豊富すぎて迷います。日本語メニューがあってありがたい。ユージオはハニーチーズと、アリサンウーロン金木犀をチョイス。アイスを2個選んだので、無料トッピングも2個選択できます。パイナップルケーキと、チーズケーキをチョイス。もりもりのアイスが完成。昨日当選した悠々カードで支払います。このペースで、2万円使い切れるのか？ユージオ旅チャンネル。11時10分、またまたリノベ施設に向かいます。旧台中駅だ。リノベというか、ほぼそのまま残されてるな。隣にあるのが、現在使われている台鉄台中駅です。ホームも残されてる。使われていた車両もあるよ。乗ってるし。へへ。窓口は復元されてるみたいだね。温故知新。素晴らしいな。11時25分、一旦ホテルに戻り、荷物をピックアップ。そして、バスのチケットの引き換えに行きます。駅って書いてあったけど、事務所だな。取得していた QR コードを見せ、チケットに引き換えます。
無事に引き換えが終わったので、事務所から5軒隣のカフェに来ました。もう病出没だって。一体どんな危険な猫ちゃんが。おー。ドアを開けた途端これだよ。相当危険だ。この可愛さは危険だ。注文。すみません。注文を済ませ席に着くも、やっぱり猫ちゃんのいるところに、来ちゃうよね猫カフェではないので、遊び道具などはありませんが、可愛いキャットタワーがあります。猫可愛がり度が、かなり高めだな。注文した、ピーチソーダ、カフェラテと、メープルトーストで、興奮を抑えます。抹茶クッキーはなんとサービス。嬉しいね猫ちゃんにも人にも優しいカフェで、暑さと心が和らぐ、ユージヨなのでした。今回はここまでです。ご視聴、ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、お願いいたします。それじゃまた次回まで。バイバイ。